弱火で1時間じっくり煮込む。調味料は最小限の塩コショウだけ。そんなんで美味しくなるんですか？大丈夫。この料理の主役は野菜なの。野菜の持つ旨味を 100% 引き出すのが狙いよ。こんにちは。あなた、今日は？昨日大きな商談が一つ決まったから、今日は在宅勤務だ。社長の特権ね。頑張ってるね。ありがとうございます。牧先生に新作料理のヒントをいただいてるんです。二人とも来月のヌーベル創作料理コンテストに出るのよ。あ、そうかい。じゃあますます頑張んないとな。あれは若手料理人の登竜門だから。森原さん、コンテストのことご存知なんですか？ご存知も何も。主人は私が優勝した時の審査員だったの。本当ですか？牧の料理が気に入ってね、それで店を出す資金融資をすることに決めたんだ。それでお付き合いするように。素敵、憧れちゃいます。私も先生みたいになりたい。あ、そう。あら、ナナちゃんには彼氏がいるんじゃないの？違いますよ。なんだよ。一緒に頑張ろう。え？こうちゃんも私も自分のお店を持つことが夢じゃない。夢を叶えるためにね。お。それが夢です。
何ですか？先生。何？私どうしたの？私森原さんにレイプされたんです。え？なんて？私、先生のご主人にレイプされたんです。嘘でしょ、そんなこと。悪い冗談ならやめて。こんなこと冗談で言えるわけありません。そう。確かに主人の女癖は悪いけど、決して嘘を言わない人よ。そんな、私嘘なんか言ってません。信じてください。だってなんでそんな嘘。はい、狙いは何だ？金か、それとも恨みでもあんのか？先生信じてください。私嘘なんか。奈々ちゃん、残念だけど、あなたが本当のことを打ち明けるまで反省してもらうわ。先生。あなた、お願い、奈々ちゃんにはもう手を出さないで。弟子が可愛いからか、それともお前の嫉妬か。ちっとは反省したか。本当のことを教えてやろうか。
マキはな、お前がレイプされてる時ずっと見てたんだよ。そんな。紹介しよう。こちらが真田さん。今話題のベンチャー企業の社長さんだ。はじめまして、二宮奈々です。真田さんはコンテストの審査員をしてる。くれぐれも粗相のないように。はい。あの、康介くんは？遅れてくるってすぐそこにいるって連絡があったわ。あなたのための実習だから始めて。はい。すいません、少し離れてもらえますか？